さーて、そろそろ頃合いか。誰かおる？手はず通り火を放つ。乗ってきた船の半分にも火をかけるぞ。今宵黒天に月は輝き、鈴風は火を煽る。良い月夜じゃな。問題は風向きか。東南の風が吹いてくれんことにはどうしようもないが。この作戦の肝は火と共に風向きなんです。東南の風が吹いてくれないことには火計の効果を最大限に発揮することができません。そのためにシュリちゃんは天の神様にお祈りをして東南の風を吹かそうとしてるんです。風向きが変わったか？ああ、東南の風が吹くようになったな。しかし、船の上というのも落ち着かんな。それに寒い。暖を取りたいところだ。我慢しろ。戦場で火を使うわけにもいくまい。それはそうだが、腰のあたりが冷えるのは勘弁してほしい。まあ女にとってこの寒さは応えるな。だろ？はあ、火が欲しい。暖かくなりたい。まったく、わがままな姉じゃな。そこまで寒いなら部屋で休んでおけ。根津の晩は私一人で十分だ。じゃあお言葉に甘えようかな。ん？暖かくなってきたか？ん？そのようだな。おお、言ってみるものだな。天はやはりカリン様を愛し、そしてカリン様を愛している私の言葉を聞いてくれたんだな、きっと。カリン様一筋の姉じゃは、一年中幸せそうだな。うん。っていうか、なんだか暑くないか？そのようだ。熱帯夜になるのか？寒いのもかなわんが、暑いのも嫌だぞ、私は。嫌だぞと私に言われてもどうしようもないな。どうしよう。今日は甲板で寝ようかな。確かにその方が涼しく眠れるだろうが、蚊に食われるぞ。蚊に食われた体なんぞカリン様に見せたくないな。ならおとなしく船室で寝ておけ。
悩む悩むぞ。はあ、また暑くなった。うわ、この暑さはきついな。違うぞ、アネジャ。これは。何？カリン様、緊急事態が。分かっている。すぐに消火作業を開始しろ。やってます。しかし火の回りがあまりにも早く、消火作業が追いつきません。ち、本陣は前線から距離を取って後退。中軍は引き続き消火作業に従事せよ。よい。この混乱、敵が来るぞ。各員警戒を厳にしておけ。火の手が上がった。シェル、孫悟の勇士たちよ、今こそ反撃の時。郊外の放った火こそ孫悟の栄光への呪しとみよ。その魂に火を放ち、その炎で敵を焼き尽くせ。皆の命、私がもらう。主体、霧となって敵陣を貫け。よい。よも。あ、はい。すぐに郊外と合流しろ。必ず郊外を守れ。よい。周囲、リクソン。関連と連携し、敵軍船を焼き尽くせ。巨大孫権。はい。直属部隊の半分を引き、私についてこい。巨大、我が親衛隊は敵本陣に強襲をかける。狙うは曹操の首、ただ一つ。抜刀、突撃せよ。前方、葬儀の陣にて火が上がりました。いよいよか。せい、ひなり、私たちも参戦するぞ。おう。凛麗さんは後方の本陣に状況を伝えてください。諸君の勇者たちよ、我が旗に続け。狙うは曹操の首、ただ一つだ。全軍突撃。